ライトトゥーレフト、レフトトゥーライトですね。ウィンドミルですよ。2回ですね。スパニッシュアームズ。チェンジングプレスですね。リンク、ウィップですね。チェンジングプレス、ライトトゥーレフト、オーバーターンとチェンジングプレス、チキンウォークですね。ヒールタップアンドビハインドロックです。チキンウォーク。ヒールタップアンドビハインドロックですね。サステッドオープン V 字ラインです。アメリカンスピン。チェンジオブプレス。ウィップ。フットチェンジ。スイーブル。パーニーロック。ウィップ。チェンジングプレース、ライトトゥーレフト、チェンジングプレース、レフトトゥーライト、ウィンドミル、スパニッシュアームズ、スパニッシュアームズ、チェンジングプレース、レフトトゥーライトですね。リンク、ウィップ、チェンジングプレース、ライトトゥーレフト、オーバーターンとチェンジングプレース、スピンウォークから、ヒールタップアンドビハインドロックです。スキンウォーク2回繰り返す。ヒールタップアンドビハインドロック。スキンウォーク、サステッドオープン V 字ライン。アメリカンスピン。チェンジプレイス、チェンジオブプレイス。ウィップ、フットチェンジ、スイーブル。パーニーロック。そして最初に繰り返しますね。第2グループのステップを、はい、スローで見てみましょう。オープン V ラインになってますね。ここから右手に持ち替えて、しっかり右手で押し出してアメリカンスピン、女性を回してますね。そしてチェンジオブプレースのレフトトゥーライトにつなげます。ここであまり離れすぎないように男性ロックして前出る。そしてウィップに入ります。これがウィップですね。射精しますね。ここでタイプオブフットチェンジですね。女性はシンコペーションのステップですね。男性はフォーワンですね。このスロースイブルですね。つま先で回転して一度必ず寄せてくださいね。そしてファーニーロックス、全身のステップですね。膝を伸ばして後ろへかけるときに膝を緩めるように。そうですね。だいたいこんなところ注意したらいいですね。3、はい。1、2、3 and 4、3 and 4。1, 2, 3 and 4, 3 and 4, 1, 2, 3 and 4, 3 and 4, 1, 2, 3, 4, はい、1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, そうですね。はい、もう一回やってみましょう。ちょっとね、いいですか。オープン V ラインのところからですよ。3、はい、1, 2, 3 and 4, 3 and 4, 1, 2, 3 and 4, 3 and 4, 1, 2, 3 and 4, 3 and 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. はい、いいでしょう。一、二、三。はい、アメリカンスピン。はい、チェンジングプレース。ウィップ。フットチェンジ。スロースイブル。ファーニーロック。はい、ウィップですよ。はい、チェンジングプレース。はい、ウィンドミルです。スパニッシュアームズ、スパニッシュアームズ、レフトトゥーライトですね。ウィップ、オーバーターンド、チェンジオブプレイス、スピンウォーク、ヒールタップ、ビハインドロックね。ヒールタップ、ビハインドロック、シャッセしてオープン V ライン、アメリカンスピン。ウィップですよ。スロースイブル。ファーニーロックですね。ウィップですよ。そうですね。残念ながらお時間となってしまいました、はい、それでは早速今日のレッスンに入りましょう。今日はジャイブの第二グループのステップです。まず最初にアメリカンスピンフロムピーピーです。
そして2番目にタイプオブフットチェンジです。3番目にセームフットスロースイーブルオンザスポットですね。そして4番目にセームフットファーニーロックステップです。ステップは4つだけで非常に短いんですけれども、その間に今回も重複するステップがありますので、テキストの124ページのアマルガメーションのところをよく読んでください。まず最初にアメリカンスピンフロムピーピーをやっています。正面から見てください。はい、1、2、3、and 4、3、and 4、アメリカンスピンフロムピーピーですね。はい、ではこれを男性の足を中心に見てください。オープン V ラインのところから入りますよ。はい、1、2、3、and 4、3、and 4です。男性の足ですね。短いですから1回で分かりますね。では女性の足を中心に見てください。いいですか。はい、1、2、3、and 4、3、and 4です。はい、今度は横から見てください。はい、それでは、ここで前回やった、チェンジオブプレイスとチェンジオブプレイスの、レフトトゥライトとウィップを入れてください。ここでね、それは、第2ステップのタイプオブフットチェンジに入る前にこの2つを入れていただきたいわけですね。それではですね、そのアメリカンスピンフロムピーピーの正面からのね、終わったところからちょっとお見せしたいと思いますので、ワン、ツー、アメリカンスピンフロムピーピーでこう終わってますね。でこの次に2番目のタイプオブフットチェンジやるんですけれど、この間にチェンジオブプレイスレフトトゥライトとウィップを入れていただきます。お願いします。はい、ワン、ツー、スリー、エンド、フォー、3 and 4ですか。ウィップに入りますよ。3 and 4、 1、2、3 and 4。ここで初めて2番目の、タイプオブフットチェンジが入ってくるだけですね。非常に短いですけど見てください。1、2、3 and 4です。いいですね。はい、男性の足を中心に見てください。タイプオブフットチェンジ、まずウィップの終わった状態でしたね。はい、1、2、3、4です。女性の足のカウントが3 and 4、 男性は3、4ですね。いいですか。女性の足をもう一回中心に見てください。いいですか。ウィップが終わったところです。はい、1、2、3 and 4、 男性は3、4です。はい、横から見てください。ウィップが終わったところですよ。はい、1、2、3 and 4、 男性は3、4ですね。いいですか。はい、それでは今度はセームフットスロースイブルオンザスポット、これ非常に短いので次の4番目のセームフットファーニーロックステップを続けてやります。正面から見てください。まずこれが、タイプオブフットチェンジが終わったところですね。いいですか。はい、セームフットスロースイブルに入りますよ。はい、1、2、3、4です。続けてファーニーロックですね。セームフットファーニーロックステップに続きます。はい、1、2、3 4 1 2 3 4です。いいですか。それでは男性の足を中心に見てください。ですか。はい、スロースイブル、いいですね。スロースイブル、セームストスロースイブルオンザスポットが入りますね。はい、1 2 3 4です。ゆっくりやるとちょっと難しいですけどね。はい、次は、セームストのファーニーロックを2回繰り返しますね。はい、1、2、3、4、1、2、3、4です。いいですか。では女性の足を中心に見てください。ここから入りますね。まず、はい、スロースイブルですね。セームフットスロースイブルオンザスポットです。はい、1、2、3、4です。次はセームフットファーニーロックを2度繰り返します。はい、1、2、3、4 1 2 3 4です。はい、それでは横から見てください。はい、ファーニーじゃないですね、スロースイブルですね。セームフットスロースイブルオンザスポットです。はい、1、2、3、4です。次はファーニーロック、2度繰り返しますね。はい、1、2、3、4、1、2、3、4です。セームフットのファーニーロックステップですね。わかりましたか。はい、そしてこの後第一グループに続けるためにチェンジオブプレイス、レフトトゥライト、リンク、
ウィップを入れてください。ではファーニーロックスから最初に続くところをちょっとやってみます。ファーニーロックスですね。ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー。ここから今言いましたチェンジオブプレイス、レフトトゥライトですね。ワン、エンド、ツー、スリー、エンド、フォーですね。そしてリンクに続けます。ワン、ツー、スリー、エンド、フォー。ウィップに続けますね。ワン、ツー、回転量を少し大きくしますね。そしてここから一番最初のチェンジオブプレイス、ライトトゥレフト、レフトトゥライト、そして一番最初のこうウィンドミルに続けるわけですね。こういうふうにして踊ります。今のアメリカンスピン、フロムピーピーですね。ポイントをちょっと話したいと思うんですけれども、ここから入るときに女性の体の位置をちょっと見ていただきたいんですけど、男性はあの同じなんですけどね、はい、ワンとアメリカンスピンの時は男性は右の肩なんですね。女性もこの時は本当は右の肩がアメリカンスピンの時はこう来るんですけど、この場合はちょっと逆になってますね。そして回ってスリーエンドフォーワン、ツーです。ですか、普通の、もう一度やります。普通のアメリカンスピンの時はこういうふうに男性がチェックして、女性の方と男性の方がお互いにねこう突き出るような感じで踊るわけですね。ですけど人によってはこのアメリカンスピンを向かい合わないでこうして横のまんまでこう回す時もあるわけですね。いろんなアメリカンスピンがあります。ですからここのところはワン、女性も体を開いていいですね。で回るスリーフォーとですか、これをよくあの練習していただきたいと思いますね。それからですね、今度はタイプオブフットチェンジのところから、あの違いました、タイプオブフットチェンジ終わってスロースイブルですね。そしてスロースイブルからファーニーロックのところですね。ここのポイントちょっとやってみますね。スロースイブル、これちょっと難しいですけど、ヒールからこう出たとき膝は当然伸びてますね。そして体重を全部乗せてつま先で回転したときにこの右足を寄せる。次もヒール、必ず膝が一度伸びてますね。そして体重乗せてつま先で回って引き寄せるわけですね。これが意外と難しいですから気をつけてやってください。そして今度はファーニーロックスですね。ワン、体が前傾して全身の膝がピッと伸びてますね。そして2、今度は両膝が曲がって体が後傾しています。そしてまた3、4、繰り返しますね。1、2、3、4と、ここのところの使い分けが非常に難しいので注意してやっていただきたいと思いますね。先ほどのですね、この、ここですね、ウィップが終わってこういうふうにフットチェンジ入りましたね。ここのスロースイブルですね、ヒールから出て膝伸ばして出ますね。それで体重乗せて回るときに足必ず一度寄せること、いいですか、膝を伸ばすこと、体重乗せて回るとき一度必ず寄せること、そしてファーニーロックのときもこう膝伸ばして曲げる、膝伸ばして曲げる、膝伸ばして、状態は、ね、あの後傾したり前傾したりすることですね。そうですね、あと、リズム の, その取り方ですね。ワン、ツー、僕は先ほどワン、ツー、ワン、ツーって聞き慣れないタイミングの取り方しましたけど、ワン、ツー、ワン、ツーってね、後のビートの方を少し強く取るといいわけですね。例えばこのリズムじゃありますね、ワン、ツー、スリー、エンド、フォーじゃなくてワン、ツー、スリー、エンド、フォー、ワン、エンド、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、ツーの方のリズムを少し強く取るともっと軽快でね、弾むような感じが出てきますので、そういうところをね、しっかり勉強してほしいと思いますね。はい、トッププロをお招きしてのゲストコーナーです。前回は桑原明夫、瀬岡組においでいただきまして、ワンポイントレッスンをしていただきましたが、今日はいよいよ2人に素晴らしいジャイブのデモンストレーションを見せていただきます。それではお願いいたします。